パッと綺麗に見えるエアコンでも分解してみたら、中はすごく汚れてるっていうパターンが多いです。特にドレンパンとか熱交換器の裏って外からは見えないんですよね。よくエアコンつけてたら咳が出たり喉が痛くなったりするのは、こういう中のカビ汚れが原因だったりするわけです。なので、2年以上使ってて一度もエアコンクリーニングしたことない場合は、専門の業者でクリーニングしてもらってください。クリーニングしたら熱効率があるので、電気代も節約できるんですよ。TA クリーンサービスをぜひご利用ください。